オッケー、任せな。影もぐ。やばい、自分の見事だぜ。
ーの敵で最後のようだが、警戒を怠らずに進もう。がここまでやれるとは思わなかったわ。やはり偶然に聖剣を抜いたわけじゃなかったのね。神獣を倒した実力は褒めてあげるよ。だがそれもここまでだ。黒の貴公子様は私が命に代えてもお守りする。あの人は私のすべて。さあ行くよ。をつけます。そしてエリオットを返してもらいます。泣かせるじゃないの。姉の思いも知らずに弟は泣き叫んでいたよ。誰も助けに来てくれない。姉様に見捨てられたってね。守れなかったからこそ私がくじけずに立てたのです。父の無念、母の思いが私を支えてくれた。エリオットが私たち家族の愛に守られていることを伝えるために。愛などと青臭い言葉を。愛なんて何の役にも立たないのよ。力がなければ何も守れないことをその体に刻んでやるわ。体の痛みなど心の痛みに比べれば私の思い見せてあげます。やるわ。自身から邪悪な力を感じます。彼女が仕掛けてくる前に何としても止めなくては。これは
したか。これはこいつ助かった。黒の貴公子様。黒の貴公子というのは何者なの？かつてこの城が光の城と呼ばれていた頃、予言に記された国を滅ぼす運命の王子として生まれたために、生まれてすぐに国王によって幽閉されたかわいそうな男の子。幼い頃から誰にも愛されず、暗い地下の牢屋の中で育てられ、闇と絶望が彼の心を支配していった。魔界の王は彼の生い立ちと闇に閉ざされた心に目をつけ、魔王の後継者として魔界の力を彼に与えた。やがて黒の貴公子として覚醒した彼は、予言通り国を滅ぼしたのだ。光の城は闇の城ダークキャッスルと化し、魔界から我々魔物が移り住むようになったが、黒の貴公子様の心は暗く閉ざされたままだったのだ。私はあの人の閉ざされた闇より暗い心を抱いてあげたかった。
すごい邪気だよ。気をつけて。とうとうここまで来たか。となると美獣はやられたようだな。使えないやつ。まあいい。あんな女の一人や二人、所詮捨て駒に過ぎん。むしろお前たちの方がずっと役に立つ。私のために神獣を倒して、マナの剣に神獣の負の力を集めてくれたからな。どうだ、私の配下に使うか。エリオットを返して。なんて人なの。私は人などではない。私に力をくれた魔王はすでにこの手で殺してきた。したがって今は私が新たな魔界の王だ。だが、それも一時的なこと。間もなくこのマナの剣から神獣の力を得て、神を超えた存在。そう、超神となるのだ。さあ、新たな神の誕生を見るがいい。よく、これがマナの剣の最後だ。マナの剣が、どうすればいいの。もはやお前たちではどうすることもできんさ。見よ、力が湧き上がってくるぞ。これは、光の波動が私の邪魔をしている。この波動は聖域のマナの女神だな。まだ生きていたのか。この世に神は二人も必要ない。私がマナの女神を滅ぼしてやる。超神と女神の対決か。神々の最終決戦だな。まあ、そこへ行ってやる。エリオット、やってしまった。どうすればいいの。マナの剣も失われてしまった今、あんな奴が相手じゃ私たちにとても勝ち目はないわ。バカ、諦めちゃダメ。今みんなが諦めてしまったら世界は本当におしまいだよ。もっと自分たちを信じて。リースはマナの剣を抜いたじゃない。マナの剣というのは剣自体が力を持っているんじゃないの。大事なのは剣を抜いた時の心だったのよ。それにみんなだってあの神獣を倒したじゃない。みんなが力を合わせればどんな相手だって負けはしない。さあ、女神様を助けに行きましょう。そうだね、フェアリー。私がエリオットを助けなければ、やれるところまでやらなきゃね。私たちならきっとやれるはずよ。皆さん、行きましょう、聖域へ。
時間がない。マナの女神様を助けに行くぞ。はい、行きましょう。メリオット、どうか無事でいて。またのお越しを。
終わりか。拍子抜けだな。私が強く押し相手が終わった。時間を取られてしまいました。先を急ぎましょう。弱すぎて暴れ足りないぜ。後悔しろ。相手が。あれ。お金がたくさんあると安心しますね。今の俺たちの敵じゃなかったな。だいぶお金が貯まりましたね。貯金は大事だと思います。まさか。お金がたくさんあると安心しますね。弱そうなやつだな。早く倒して先に進む。だいぶお金が貯まりましたね。貯金は大事だと思います。貯金は大事だと思います。そんなそこ調子そこ調子皆さんと一緒だと負ける気がしません。注意しろ。だいぶお金が貯まりましたね。貯金は大事だと思います。いい商品揃えてるよ。
才能あり。お目が高い。才能あり。またのお越しを。押し抜けだな。そこを打つな。俺たちは強くなっている。俺一人でも十分だったな。喜ぶほどのことではない。
またのお越しを。いい商品揃えてるよ。お目が高い。毎度あり。またのお越しを。いらっしゃい。いい商品揃えてるよ。お目が高い。毎度あり。毎度あり。毎度あり。
まり。またのお越しを。いらっしゃい。いい商品揃えてるよ。またのお越しを。これを。